Alright. Welcome to chapter 12 of the Jin storyline. This is Dynasty Warriors 9. We're going to switch over to Wang Yuanji. And this chapter will be the Kudatasos. I'm not muted. The coup d'etat of Wei, of the Cao family, by the Sima family.諸葛亮は亡き劉備の志を果たすため北伐を敢行。だが芝居の迎撃に遭い攻めきれぬまま五条原に没する。後を託された脅威も当面は国内の安定に努めるほかなかった。一方蜀と連携し魏に攻勢をかけた呉も 似た状況にある。度重なる戦に兵も民も疲れ果て、国力回復には時間を要した。五色の魏侵攻が失敗に終わった今、魏に攻め寄せる敵はない。だが魏はこの機に片付けておかねばならない敵を抱えていた。 Alright, we're an hour and a half into this. So I'm probably gonna go for another hour and a half here. いきなり全部兄上に任せるだなんて。もしかして父上、ここまで来て全部めんどくさくなったとか? 大元気。魏の重臣、王宿の娘で、政治、軍事の知識に精通した才媛である。それゆえ、芝居からは、 芝生の御目付け役を任せられていた。時は三国定立の時代、両党の公孫衍が魏に対して反乱を起こす。討伐を命じられた芝居は、この芝生を指揮官に任命した。だが、その弟である芝生はただぼやくばかり。大元気の出番が早速訪れた。はぁ。 なんだよ元気。出会い頭に溜め息なんて。疲れてるのか？師匠殿、あなたは分かっていて見当違いな軽口を言う。いちいち指摘するのも面倒になったの。ああ、悪かったよ元気。けどよ、みんな頑張って働きすぎなんだよな。先帝も父上も兄上も、 諸君も高尊厳も自ら進んで戦を起こす必要はないだろうに。<笑>確かにな。どこもお前のように呑気な大将をいただいていたなら、こんな乱世に陥ってはいないだろう。お、果樹、お前最近どこ行ってたんだ？洛陽じゃ見かけなかったが。 少しだが、それもあらかた終わった。高尊厳の討伐には俺も出よう。それより気をつけろ師匠。五条原の前は芝居殿の起点でやり過ごしたが、芝居一族を厭う声は確実に存在し続けている。同時に、 宗一族より俺たちを当てにする声もな。このまま国が真っ二つ、なんてことになったら面倒極まりないぜ。そうならないために師匠殿を支えないと。師匠殿を頼みにしていると思う。そうか？兄上なら何でもそつなくこなすし、俺の助けなんかいらないだろう。 またそんなことを。あなたが怠けていないか、ちゃんと見ているから。
俺もできる限り手を貸してやる。お前は感謝するだけでいい。二人ともありがとな。高尊園はこちらの降伏勧告を断ったようね。自ら袋小路に飛び込むなんて愚かな人。ですがこれで奴を生かす理由はなくなりました。恩情を与えても後々の懸念材料になるのなら、ここで根を絶った方が義にとって良いでしょう。まあそれがあなたのやり方なの？旦那様よりはっきりしているのね。一体誰に似たのかしら。兄上、高尊園が出した救援要請を呉が飲んだらしい。呉軍は兵を二手に分けて進軍中。こちらの背後を狙うつもりなんですかね。厄介なことになってきました。案ずるな将。確かに呉は厄介だが、相互に密な連携が取れているわけでもないだろう。相手の出方次第では逆に利用できるかもしれん。冷静に対処すればいい。さすが兄上。兄上の記念すべき第一歩を勝利で飾るべく俺も頑張りますよ。シオ、お前の手腕とくと見せてもらう。くれぐれも無様な姿を晒すなよ。Okay, we finally have control. 兵場にあり、速やかに高尊園を撃ち、乱を鎮めるのだ。Okay, let's first upgrade. Oh, I already did that.Oh, we're going to get the rain blades. Let's just go on to the next thing. Yeah, defeat his navy. Oh no, let's go to Wu's reinforcements first. I think I'm ready for these guys yet. Also on a crap horse.ここは死守する。この守りを破ろうというのか。兵器を起動し、返り討ちにせん。Works better than Shadow. Because I might just be biased more towards one energy.
She did include it. God, that move's so slow! Mahogany. Maybe you should have cared. Okay, whatever this mission is down to level 50. が海側から突入だ。何？義軍が西から。奴ら船を使って上陸したのか。狙うはあの地だ。行くぞ。
think this is going to be a pretty involved chat. もう防衛線をものともせず手遅れになる前に引いとくか上出来ね元気だのなんて素晴らしいの<笑>息子より、あなたみたいな娘が欲しかったよし敵の前線を崩したぞさあ、傭兵目指して進軍だ Might as well. Definitely have not captured this base yet. I want to, though. I hope it's possible.
over where the captain is. Still enemies somewhere? Should just head down there. We'll worry about getting a better horse later. ところをついておくか。あの地だ。行くぞ。者ども、城を出ずに戦え。持久戦に持ち込み、敵の疲弊を待つのだ。 Get them in first. Could have just done that too. Okay, we'll just use the Muso. I do love Wang Yuan. Get wrecked. Although I'm sure he's a descendant of Gongsun Zan. Who I think should get added to Dynasty Warriors. Kōsongen no ichizoku wa mina shokei se yo. Rakuyō ni iru Kōsongen no ani mo nogasu na. Ani ue, nani mo soko made shinakute mo. Rakuyō no Kōsonkō wa Kōsongen ga ran wo okosu to mikoshite seibatsugun wo okosu yō maimai kara shingen shite ta wake desu shi. いや、ショウ。今は血が残れば、一族が罰せられた恨みも必ず残る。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 血が残れば、一族が罰せられた
I really, really wish there was a score bug for, I'm sure I can do something. I'll figure out something before baseball season. Shibai-dono, Kōsōn-en no tōbatsu, gokurō datta. Shikashi, Kiden ga tōbatsu ni omomuite iru aida ni, Heika no yamai wa atsuku nari, senjitsu, tsui ni hōgyō na sareta. Nanto, itamashii koto. Zarumi. Sōei-dono wa, Sōhi-dono no sōmei-sa o tsugarete ita. Gi ni totte no sōhi-dono hakari shiren. I remember the final scenario of, Romance of the Three Kingdoms 4. Tsarui was the ruler of Wei. And I think he was like Lu Xian, where most of his stats were in single digits. Shoku wa nagane, Kanchu ni gun wo chūton sasete ita ga, saikin ni natte, hei no ichibu wo kōhō e ugokashi hajime. Ima koso, Naganen no teki dearu Shoku wo seme. ホロボス後期ではないか。それは愚策と言わざるを得ませんな。なんだと。諸君が艦中から兵を下げたのはより兵端を維持しやすい場へ移動しただけのこと。今攻めればこちらに損害が出ましょう。何と言われようと、こたびの諸君討伐には See permission from who? Isn't Cao Fang still? Looks like quite young. Was he just a kid or something? 父上、本当に職に戦を仕掛けるんですか？この前反乱が起きたばかりで、東の方がまだ不安定だっていうのに。 議定曹操殿の後見である曹操殿の決定だ。我らが留守の間に手回ししていたらしい。大将軍曹操殿か。今職に攻め込んだところで何か得られるとは思いませんが。いや、曹操殿の狙いはおそらく実績だ。 同じく陛下の後見人である父上と違って、自身にほとんど軍功がないことを気にしたのだろう。別に戦にこだわらなくても、乱世が終われば、そもそもも軍功なんて生まれなくなるんですし。あのボングにそこまでの展望はなかろう。奴が戦にこだわるのは。 Good luck with that。きっと曹操殿の養子であったカーン殿やその取り巻きに唆されたのね。以前はもっと素直な方だったもの。しかし父上、このまま攻めれば職と対するのは高青山になります。彼の地は傭兵が難しい。戦に不慣れな曹操殿の指揮では勝機は薄いかと。 こたびの出陣は取りやめるべきでは。兄上の懸念は最もです。俺もそんな山に行くより、洛陽でのんびりしたいですよ。私とて、こんな馬鹿らしい戦には参加したくない。だが、曹操殿の命を無下にするわけにもいかん。お前たちも高青山へ向かうように。 しばし殿、高尊園討伐における活躍は聞き及んでおるぞ。
その説は大義であったな。それで義の大将軍たるこの私に一体何の用かな。恐れながら、こたびの我が軍の布陣について申し上げたき懸念がございます。懸念だと？現在我が軍の兵力は前線に集中しています。これでは後方に敵の奇襲を受けた場合、前線部隊が孤立してしまう恐れがあるかと。艦中周辺はアイロが多く奇襲を受けやすい地、ここは一度兵力の配分を再考し、奇襲に備えて後方の防備を厚くするべきでは。芝一族は皆こぞって小賢しい理屈を並べおるわ。奇襲など受ける前に諸君を倒せばいい話よ。いや、それはさすがに無茶ですよ。あまり敵を甘く見ない方が。Shoes chapter, 良いか。これは総総一族の戦。圧倒的な兵力で敵を押し潰す堂々とした戦でなければならんのだ。私は自ら前線の部隊を率いて一気に艦中を落としてくれよ。貴様らはそこで指をくわえて見ておれ。つまり特に策はなく、まっすぐ兵を行軍させると。そんな方法で諸君が倒せるなら、過去の英雄たちがとっくにやってるって。まったくだな。呆れて物も言える。だが我らまで無責任になるわけにはいくまい。行くぞ。勝てぬ戦であったとしても、せめて被害を最小限に食い止めなければ。And shoot scenario, Shima clan just lets Cao Shuang take the L. Do that one first. 私にかかれば。諸君など敵ではない。手始めに艦中を落としてやる。Good luck with that. そうそう、やるな。Oh god, it's a retreat mission! Yours, Lulad. Oh, Yaruna. Yeah, let's do present the or prevent the assault next.
They just want to get on Chestnut. How close am I to getting up there? I think I have to go outside the real palace for that. Let's get on a better horse, for God's sakes.
Now let's go to this level 52 mission. さあ参ろうぞ私がいる限りここは通しません直の底力お見せしましょう狙いを定まった敵の足場を崩し繊維を損。 突破されるとは上出来ね元気お前強いよな。 Yes. Okay. I don't think I have a good jump up in here. That wasn't very good.以上の戦いは無理か。艦中に敵が達するのは避けたかったが敵将撃ち取った上出来耐えられる。ほうやるな元気お前すごいよな。 Are there any others? Huh?
spin on you.守りは我らが受け持とう。決して何者にも抜かせはせぬぞ。義軍がついにここまで。落ち着いて敵に当たれ。 Juggernauts suggest that UA Ying's here. I'm surprised I'm not going after her. Oh, there's Bi Yinping. That was some really good Musou build up there. なんとか関中まで進軍できた。兵たちが弱音を吐こうと休ませるな。体勢を整え次第、生徒を落としにかかるぞ。 大将軍、少しお伝えしたいことが。この先の要害はすでに職軍が固めています。攻め取るのは難しいかと。加えて背後の兵隊が長く伸びきっています。このまま進んで奇襲を呼び込めば長安との補給を断たれ全軍が孤立することに。黙れ。大将軍に意見するか。私に退却を進め。 先行を得させぬ魂胆であろう。This is gonna work really well。そのようなことは。曹操殿、私も芝将殿に賛同いたします。兵や牛馬の消耗が激しく、これ以上の戦は策ではありません。加工原まで、そのようにもうすか。<笑> 私はお前たちの気概を試したのだ。我が軍は不抜けの集まりのようよの。これでは先に進んだとて無駄であろう。全軍に撤退を命ず、速やかに洛陽へ帰還せよ。<笑>
ありがとうございます。加工源殿、助かりました。芝生殿、苦労をかけて申し訳ない。曹操殿は一族に栄誉を取り戻されて、いや、he's obsessed with his family name。分かっていますよ。ですが、今回の敗退はかえって曹操殿の信を失墜させる結果になりましたね。それも致し方ない。こたびの戦も芝生殿や芝生殿、そして 一部の有能な将らの活躍がなければ危なかった。総妃殿や総英殿が築いてきた義が今の総一族によって脅かされている。呉や諸君につけ込まれる前に何とかせねば。宗家に近い真には加工源殿や加工派のような国のために才を尽くす人がいる。曹操殿らが これ以上軽はずみなことをされなければ大丈夫ですよ。俺たちも楽ように戻りましょう。ここは私たちのものね。クレーター。 Thronezilla, thank you for joining us. This is Dynasty Warriors 9, Chapter 12 of Jean. We're about to overthrow Wei. お話があります。大将軍は好生産で敗退してから宴ばかり。諸将の機嫌取りに苦心しているようですが、そのために先帝の代に貯めた財が費やされ、御職に対する防衛さえ維持が困難な有様。このまま大将軍に国政を任せるのは危険です。危険って兄上、まさか。 曹操を除き我らが実権を握るということか。その手は諸刃の剣としてのことだろうな。曹操が国を内側から害するものであるのは事実だ。しかし国内には曹操殿や曹妃殿への恩義から曹一族に対し忠を尽くす臣も多い。曹操を廃すならば、 その者らの反感は免れ、最悪国内を二分することになろう。相応の覚悟を持ってやらねばならぬぞ。兄上、元より覚悟の上です。先日の高生山の結果に誘発され、諸君が動き出しています。おそらく近日中に先端が開かれるでしょう。その前に 国を弱らせる病を速やかに除かねばなりません。旦那様、大将軍は狩りにお出かけになっているとか。ことを起こすのなら今よろしゅうございますね。うん、曹操らが洛陽を留守にしている今が好機。迅速に取りかかるぞ。宮城へ向かえ。 芝士殿らが兵を率いて城に向かったと。角和殿、諸葛丹殿、これはまさか。おお、いよいよ芝士殿が立たれたのか。まさに皆が待ちわびていた瞬間よ。曹操殿は高生山から戻ってからというもの宴会を開いては放蕩三昧。民の税をあのように使うなど感化できぬ。
諸君が義へ攻め込む気配を見せているというのに、大将軍は軍備のための費用を遊興に充てられた。このような状態で諸君に攻められたらと、毎日毎日心配で、今にも寿命が縮みそうだ。みな、しばし殿が呼んでいる。要件は言うまでもなかろう。承知した。すぐに向かおう。私の命、燃え尽きるとも、この国を真に守るために。自分は芝居殿に見出された身、そのご恩を返すためにも任を遂行する。おのおの賢明な判断だ。すぐに宮城へ向かうぞ。大将軍が狩りから戻る前に全てを終わらせる。みなよく集まってくれた。大将軍曹操は今、洛陽を留守にし、狩りに興じている。この機に乗じて、奴の持つ権力をすべて奪い取る。兄上、確かに曹操は国政を担う器ではありませんが、どうにか穏便に済ませられないんですかね。将、腹をくくれ。生半可な対処では、国の根幹に溜まった海を取り去ることはできぬ。これは乱世を終わらせるために必要なこと。我らの天命なの。わかりました。よし、曹操が戻ってくる前に洛陽を制圧する。速やかに洛陽を制圧せよ。その後、敵外の曹操を撃つのだ。帝の暗殺を企む人の情報をつかみました。名は趙と、曹操とつながりがあるそうです。捕縛すれば曹操の罪を告白するかしら。やってみる価値はありそうね。探しの人物に心。そこを進ん。
曹操は以前から義弟をないがしろにし、事の真実を皆に知らしめられた。これも予想以上の大鳥物のおかげかも。敵将討ち取った。上出来ね。元気だの？なんて素晴らしいの。息子よりあなたみたいな娘が欲しかった。元気。お前強いよな。What's next? Capture the armory, capture the castle gates. Capture the armory. He's holed up inside the actual... Got him. Yeah. Okay, that was dumb. Have the well blown it yet? No, they have not. Yes. We need that move. Thank you.
まさか反乱か。急いで守りを固めるんだ。 一部の門及び詰め所が封鎖された模様です。回り込まねば泣くように入れぬではないか。己、余計な手間をかけさせよって。曹操様、ご安心を。すぐさま芝居らを撃って参ります。I truly lost it. Yeah, we're better off doing that. Just get did not see what I just got. Alright, it's time. Let's take down Cao Shuang. Time has come. しばいの隙には刺せませぬ。私が出向き、必ず仕留めてみせましょう。おい、曹操様と曹操様の噂聞いたか。何でも帝を亡き者にしようとしてたって。お仕置きよ。雲行きが怪しくなってきてんだ。しばけり味方した方が良さそうだ。 Yeah, the Kingdom of Wei goes way beyond the Tao family. ここで防御体制を取るのだ。 Let's see if the wild can finish this off. Well,
That's kind of disturbing.私も三代いいや四代か長きにわたり使いその隆盛に力を尽くしてきたそれ貴様のようなバカが乱し食い潰すことは断じて許さん死んで亡き曹操殿曹丕殿にお会いし己の愚かさを詫びてくるがいい。Yep, I think they just did. Mohaya Soreigai Tewa Nanoyamon. I think the WoW closed it out. そうそう様や関様が国政を乱した咎で芝居様に処刑されました。なんだって。そうそう殿は確かに死体続きだったけど、いきなり処刑だなんて。いや、シーマ氏ain't messing around。いや、それで落葉に大きな混乱がないってことは、少々はみんな総一族を見限ったってことなのか。義の派遣はいよいよ芝居一族のものに。それだけではありません。曹操様に組みし謀反を企んだとして花崗源様にまで処罰が及んでおり。花崗源殿が、あの人に非はなかったはずだ。この機に宗家と近い者を一掃する気なのか。いくら何でも話が大きすぎ。いやいや、過激な芝氏殿ならそれもあり得る。これはいよいよやばいな。Alright, looks like we got another video too. カコウハ殿、今後は花崗源殿に代わり、私が職政党の指揮を取ることになりました。ああ、聞いてるよ。花崗源殿のことは残念です。どうか花崗葉殿は私と共に先行を立て、しばし殿たちの信を得られますよ。いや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 、そう簡単じゃないって。曹操殿の咎で花崗源殿まで類が及んだんだ。そのうち俺の番だって。あと何人くらいな。1人、2人、3人。まいったな。まさか戦場の外で命の心配することになるなんて。そうや、いとこが職の長妃の嫁になったって言ってたっけ。いやいやいや、それ頼るってのもなんだかな。大体職は父さんの敵だってのに。とはいえ他に当てもないしな。
考えててもしょうがない。ダメでもともと、職に行ってみるか。加工派が職に亡命したぞ。しばし殿は曹操のいとこ加工源を処分した。家柄を見て不穏分子と判断したようだ。それを見た加工派は次は自分の番だと思ったんだ。 Yeah, that's exactly what happened. 兄上はやりすぎたのか。そうね、悲しいけれど。くっ、甘いな。しばし殿は当然の対応をしているぞ。曹操の件で一部の者は芝一族を三奪者と見る。ことを起こそうとする者も現れるかもしれない。芽は出る前に潰しておくべきだ。それじゃ権力で押さえつけてた曹操と同じだろう。いや、違う。しばし殿は曹操など問題にならぬほど有能だ。葬儀の命運は彼に握られていると言ってもいい。だからこそ資源殿のことを快く思っていない者は少なからずいる。だがそれは現時点でのこと。しばし殿の進化に周囲が気づくのはこれからだ。ためらうな。お前も必死にしばし殿を支えろ。そうでなくては大切な兄を守れはしないぞ。それを言われるときついな。俺ももう少ししっかりしないとダメってことか。分かったなら行動で示して。これからのことを資源殿と相談しなくては。But wait, there's more. 曹操を討ったことで芝一族が朝廷の権力を掌握しましたね。心よく思わぬ者も当然出てくるでしょう。己の被災を恥じぬ人間のなんと多いことか。私の才能に嫉妬する輩たちと同じ類のものです。紹介殿、控えられよ。お前すぐ自分の話に持っていくのな。ふん、まずはそういった輩を黙らせる。その上で双方を廃し双方殿を擁立すればいい。シオ、今の段階ではお前はまだ曹操から地位を奪い成り変わったに過ぎん。その上で新たな帝を擁立したいだと。状況だけを見るとトウタクと何も変わらんな。お前の理想である双方殿の擁立、皆が理解し納得できる形にできるのか。無論です。その思いがなければ曹操を切りません。ならばもう何も言うまい。シーン、やるからには貫き通せ。はっ。 Is there more? Yes, there is. Let's go to Shuchang.Yeah, there is another, section to this. Aniue は双方殿を廃し、
総坊殿を擁立した。そんな兄上のことを董卓と重ねている者もいます。俺としては全力で否定したいですが、どうしたらいいと思います？翔、私に嫌味の一つも言うようになったか。双方の下では私のやり方は貫けぬ、故に新たな帝を立てたまでだ。言いたい奴には言わせておけということですか？申し上げます、呉の尊権が死亡した模様。翔、これは呉を切り崩す好機だぞ。すぐに呉へ進行する準備をせよ。私も急ぎ帝にお伺いを立てる。わかりました。この呉討伐で兄上の本当の意味での評価が決まる。俺のできることは一体。状況を報告してくれ。 I don't think they have any 五軍は皆盛況で、我が軍は苦戦を強いられております。孫権が死に弱っていると思っていたが、かえって五の将兵は奮起している。しばし様、申し上げます。 We got a video coming up.戦線は完全に崩されたか。しばし殿、申し訳ございません。将兵一同奮戦するも力及ばず。ま、仕方ないさ。今回は向こうの先方の動きがすごすぎた。仕方ないですと？我々は兵や民の負担の上で戦をしているのです。それをあなたはそのように。将の言う通りだ。諸葛大将、勝敗は戦の常だ。敗北を認めることも戦のうちだ。孫権を失えばもろかろうと踏んだが、将兵の気骨と粉塵、さすが孫吾と言うべきか。兄上、みんなを引かせますか？無駄に死なせたら、それこそ兵や民に悪いですし。席は全て私が負う。私の名で各軍に撤退を。これから号令しますよ。敗戦の席ってのがあるなら、兄上と俺、二人で追いましょう。我が天命、未だその時ではないか。我が軍は呉により分断された。合肥新城までの道、全力で切り開くぞ。多くの味方がチリチリになっちまった。かき集めて撤退しないとな。I think Feng's still alive. Siege
将軍と分断されてしまうとは。この苦境は私の力でどうにかせねば。目障りなとこは潰しちまうか。お前ら、ついてこい。優位に戦いを進めていたはずが。 Look, it's Liu Kang! Oh, there is one up there. Yeah.狙いは定まった。敵の足場を崩し、戦意を損。 素晴らしい。
Oh, they destroyed the bridge! Hold on, I want to stick around and see if the bridge works here. We want to get one north of here. した兵たちが散り散りになる。One more. Oh. Not one more.
let's just go back to Simafu. And I missed the jump. And I missed the jump again. I can't get out. Because I suck at timing my jumps. There we go. うまく軍。役目は果たせたみたい。いつもながらお見事な武勇。策の出番もありませんな。 Why not pick all this stuff up? Surgeon. Surgeon. Right. Oh, there's silver here too. Nice. I gotta make sure that there wasn't another mission there. I got them all. Tomare! Kokora de issen ari sou da. Mamori o katamete oku zo. Mushiro ni nigebo wa nai. それがしの手でこの地に葬ってくれよ。お仕置きよ。邪魔なのね。 I didn't get to 1500. That's gotta be it for the mission, I'm sure. Or for the chapter, I am sure. これで五軍は調子に乗って追撃してくるでしょう。まあ、しばし殿も思ったよ。総会殿、今はそこではあるまい。これを防がねば、こたびは義が危うい。我々の任務は孫悟の侵攻をいかに防ぐかだ。敗戦の割には味方の混乱は少ない。 柴氏殿が潔く敗戦の席を負ったのがこうはそうした。資源殿は大丈夫。でも師匠殿と諸葛丹殿は。別にいいんじゃないですか。諸葛丹殿は柴氏殿に心酔している。
今もその名誉を回復しようと躍起になっているはずですよ。いずれにせよここで持ちこたえねばどうしようもない。せいぜい生き残りをかけ、おのおの全力で任に当たるとしよう。やはり五軍は勢いに乗り、この合肥新城に進軍している模様です。防衛体制を再構築しましたが、先の戦いの傷は深く、勝てるかどうか。諸葛丹、弱気になるな。上に立つ者がそんな態度では全軍の士気に関わるぞ。はっ、この諸葛光輝、兵卒と共に精一杯戦い抜きます。Szechuan really cares about winning. 五軍すぐそこまで来てますよ。石膏が敵の動きを察知しました。仕掛けてきたようです。兄上、号令をお願いします。我らはこの城を失うわけにはいかぬ。皆頼むぞ。I got there's actually more.五軍のサイリンが合肥新城に戦力を集中させ、味方を援護し、この苦境を覆すのだ。疫病に苦しむ兵を諸葛閣は一個だにせん。もはやあの男にはついていけぬ。Now what do I do? まさかサイリン様は義に寝返る気か。このことを急ぎ諸葛閣様に知らせねば。気の毒なことをした。しかしこれ以上諸葛閣のもとにはおられぬ。諸葛閣は兵を顧みず進軍している。この
病の蔓延を抑えられまい。役目は果たせたみたい。元気。お前すごい。敵の痛いところをついておくか。狙うはあの地だ。行くぞ。壊れた城壁を狙われた一大だ。急いで修復するぞ。城壁の修理などさせるものか。砲兵どもを蹴散らしてくれる。修繕が、これじゃこの城が。What, already? These mofos don't really last long. It's like the second I get there. I think I've glitched out this mission. Thank you.
I pretty much have to Musou them right away. ところをついておくか。狙うはあの地だ。行くぞ。壊れた城壁を狙われたら一大事だ。急いで修復するぞ。城壁の地下に謎させるものか。公平どもを決断してくれる。敵の痛いところをついておくか。狙うはあの地だ。行くぞ。 押し置きよ。それとも今だ。取り囲め。城壁ごとぶっ潰してやる。敵がこんなに。どうすれば。押し置きよ。手強い。引くぞ。 I have to. These engineers are so weak. That's harder than it had to be. Go ahead and get this level 54 mission first. God, there's a ton more.
That's all that's left.信条は守り通した。地図を書き直さず済んだのは喜ばしい。喜ぶのはそこですか。おめでたい人ですね、あなた。諸葛さん様、俺たち勝ったんですね。ああ、これもしばし殿の采配と皆の働きのおかげだ。本当によかった。もうダメかと。泣くな。
これからもしばし殿についていけばいい。あのお方は天命をお持ちなのだから。Yeah, about that. アニメはみんなの英雄ですね。諸葛丹目、大げさなことを言う。でも、これで兄上の実力は天下に知れ渡りました。道は開けたんじゃないですか。それこそ我が天命に聞いた方がよかろう。That's gotta be it for this mission. Chapter 12. And yes, I'm going to bed after this. Plan bag of map. Oh, maybe there's not! Maybe there's more! Go を撃退することで、先の敗戦は帳消しとなった。今。周囲はしばし殿への称賛で溢れている。いやよかった、兄上もこれでやりたいことができるだろう。師匠殿、本当にそう思っているの？まあそう言うなよ元気。兄上の道が開けたのは事実だろ。もう俺がいてもいなくても。師匠、笑えない冗談はそこまでにしろ。しばし殿の勝利は芝一族の台頭を確かなものにした。お前は嫌おうなく表舞台に引きずり出される。覚悟するんだな。めんどくせえ。まずはその口癖から直してもらわないと。四条殿の振る舞いは注目の的になるのだから。元気まで。二人とも勘弁してくれ。味方将兵の士気は天をもつかんばかりです。ここで職を破り天下の趨勢を決める。将、頼んだぞ。はい、任せてください。しばし殿、この諸葛公宮にもお言葉をいただきたく。うん、合皮新城以上の活躍を期待している。諸葛丹、軍勢の様子を見たい。案内してくれ。はっ、どうぞこちらへ。諸葛丹、大丈夫か？兄上への心酔も過ぎれば、それはただの犬だ。ま、兄上にとっては忠実な部下だ。俺がとやかく言う必要はないか。この進行を指揮する脅威を討ち取る。無謀な戦を繰り返す愚かさを教えてやるのだ。You know, I'm gonna call it a night from here. There's so much to do, as you see. Oi. Alright, that's it for now. Thank you for watching. I will come back tomorrow with more... with more Dynasty Warriors 9. 今度こそ北伐を成功させるのだ。